毎年恒例のあの東京スポーツのプロレス大賞が発表されまして、 MVP が内藤だったっていうことなんですけれども、まあせっかくなのでこの懐かしラボでもプロレス大賞を発表したいと思っています。第2回プロレス大賞になるんですね。去年やってるんですよ。でちなみにあの第1回の受賞者一覧ってのはご覧の通りなんですね。まあパッと見て MVP 武藤、ベストバウト武藤対清宮、そしてベストタッグバウトがロスインゴ対金剛のあの団体対抗戦ですね。で関東賞が小島で、殊勲賞は剣王で、特別賞が亡くなったアントニオ猪木っていう、まあ見るからにノアの比率が高いんですけれども、まあこれは忖度なしの結果で僕がちゃんと選んだ結果なんですね。で2022年っていうのは年明けの武藤引退への告示があったんですね。でその2022年、要は昨年はノアの方がそのコロナ明けの規制解除っていうのはすごい睨んでて、もう早めの対応をしていたと思いますね。だからこそなんかその新日本の隙をついてこういう結果になったのかなって、まあ僕の中でですけどそう思ってますね。では今年はどうなったのか、新日本の巻き返しはあるのか行ってみましょう。というわけで出し惜しみにせずにいきなり MVP の発表からいきたいと思います。今年の MVP はじゃーん、やっぱり内藤哲也でしたっていうね。まあ新日本プロレスの人気選手でロスインゴ、ベルナブレス、デハポンのトップですね。で今年は武藤の引退試合の相手も務めて、さらには G1 も制覇して、年明けの 1.4 では真田の持つ IWGP 世界ヘビー級王座に挑戦するっていう、まあ結局あのトースポ主催のプロレス大賞と一緒になっちゃいましたね。内藤がトースポ主催のプロレス大賞も獲得してるんですよ。だからまあスピードスターっていうか人気もすごくて、観客動員にも貢献してるし、グッズの売り上げにも貢献してるし、でそれで結果も出してるしっていうんで、まああんまかぶりたくなかったんですけどね、トースポのプロレス大賞と MVP がかぶっちゃうとこう独自にやる意味がなくなっちゃうんですけど、今回消去法で内藤を選ばざるを得なかったのかなっていう気がしましたね。だからまあ実際のそのトースポのプロレス大賞でもジュニアでこう各団体走り回ってこう夢の対決とか夢の興行を実現させた高橋ヒロムを押す声もあったんですけれども、要所を抑えたっていうか内藤が、まあ内藤を選ばざるを得ない年っていう感じでしたね。でその内藤の MVP に対するモヤモヤ感っていうのの正体っていうのは、あの G1 覇者の秋の中だるみみたいなものがあると思うんですよ。まあ G1 の覇者がこう翌年の 1.4 ドームで IWGP 王座に挑戦するっていうのは割と慣例行事になってるんですけど、やっぱ8月の真夏の決戦から真冬の 1.4 までって長いですよね。で昔の新日本だと10月にドームがあったんでそこで一くさびあったんですけど、今そこがね、内藤自身もそのことを言ってるんですけど、まあ今回その間に目の手術とかしたんで、まあ内藤にとっては良かったのかもしれないんですけど、ただやっぱその中だるみ期間みたいなものはそろそろ新日本プロレスは考えないきゃいけないんじゃないかなと思ってます。でちょっと脱線しちゃいましたけどね、うん。でこっから個人的な話なんですけど、僕が内藤を MVP にしたのにはちょっと大きな理由があったんですね。個人的に大きいのは、僕のあの JK の娘にプロレスに興味を持たせたことって結構大きいんですね。っていうのもうちの娘ってあのファミマでバイトしてて、結構新日本プロレスのフェアとかあって、でパパこれ好きな人とかって言って買ってきてくれるんですけど、その時にグッズって結構ほら岡田、棚橋、内藤グッズってのが多いんですね、バッジとか。でなんとなく覚えてたのが、その後お盆に福島に帰省した時に、まああんまテレビとか見るもんないんですよ。で僕があの当時はできた携帯をテレビにつないであの新日本プロレスワールドで G1 の準決勝と決勝を見てたんですけど、それを一緒になんとなく見てた娘がこの内藤に惹かれるものがあったみたいで、面白いって言って決勝の方は僕よりもなんか集中して見てたんですね。そしてそんなに面白いんだったらプロレスを見に行ってみるかいって言ったら、行きたいって言うんで 1.4 のドームを一緒に観戦することになったんですね。だからそういう面でまさかそんなことは起こると思わなかったんですよ。僕あのあんま
プロレスとか進めてなかったんですね。まあ合わないだろうなっていうのが一番の理由だったんですけど、でもまさか自分からなんかその興味持っていきたいっていうようになるとは思わなかったんで、その点ちょっと内藤に感謝してますね。やっぱなんかその娘と一緒にプロレス見る経験なんてそうそうできることじゃないじゃないですか。それができるっていうのはちょっと内藤ありがとうって言いたいので、それも込みで MVP に選出しました。ちなみに MVP の辞典は高橋ひろむですね。まあさっき言った理由の通り、ヒロムの MVP 辞典に文句ある人はいないんじゃないでしょうか。続いてはベストタッグチームですね。まあプロレスの派のタッグマッチ、その一番優秀だったタッグチームはじゃーん、お前たちだ。ベストタッグチームは清宮海斗と大岩良平組ですね。このタッグチームってのはあの G1 で清宮が自分の付き人代わりをしてくれていた大岩良平をスカウトしてノアに連れて帰ったっていう、大岩は史上初の国内武者修行という形になったんですね。でその後このチームっていうのはいろいろ幸運なこととかもあって、なんていうかすでにプレミア感が出てるチームなんですね。このチームであの年末の新日本のタッグリーグに出たんですけど、その出るのが決まった時にみんな喜んだっていう、あっという間になんかそのあの看板タッグチームみたいに看板背負ってるタッグチームになったなって思いましたね。で僕これお前が好きだからベストタッグチームに選んだんじゃないかって言われるかもしれないんですけど、まあその通りですね。僕が彼らを褒めたいからこれやってるようなもんなんだって言ったら言い過ぎかもしれないけど、なんていうかね、あの X ってあの旧ツイッターあるじゃないですか、あれでなんかまず真っ先にこの2人の動向を追ってしまうんですね。清宮大岩なんかね、あんまね、なんかあの SNS あんまやってくれないんですよね。だからね、なんかもっと上げてくれって思うんですけどね、こう私生活を。でまあ彼らにまあ去年から僕は清宮を追っかけてるんですけど、やっぱこういう若い人たちにハマれると自分がこれからもプロレスファンでいられるなっていう気持ちになるんですね。そういう面でも感謝してる思いがあります。彼らとかあと海野とか、ああいう人たちに心をなんか奪われて、よしこれからもプロレスを見ていこうって思えるのは本当にいいことだなと思うし、まあだからこそ頑張ってほしいですね。でこの清宮については別の動画で、清宮がなんでこの岡田と現役 IWGP 王者 VS GSC 王者をドームでやったほどの選手がなぜここの位置で戦ってるのかっていうことに関しては別の動画でやったからちょっと説明は割愛するんですけれども、あの大岩ですよね。すごいのはこの大岩の短期間での格上げっていうのはもう前代未聞レベルっていうか、なんていうかすごいなんかラッキーを背負った男だなと思いますね。持ってるなと思いますね。で清宮がばっかりこう大宮の格上げを手伝ってあげて清宮自身のためになってないっていう人もいるかもしれないんですけど、僕はそんなことはないと思いますね。清宮にとっても価値のある相棒だと思いますし、やっぱ大岩のあの体作りとかって清宮も結構参考になるし、やっぱパートナーがいるっていうのはいろんな面でいいんじゃないかなって思いますって、2人でねカルディで買い物してたりしてね、俺を混ぜてくれよって、俺が払ってやるからってついつい思ってしまうんですよねって、変な意味じゃ多分ないですよ。それでもってタッグ部門の辞典はやっぱり斎藤ブラザーズですね。比類なき個性なんですけど、それをプロデュースできる人がいたらもっと良くなるんじゃないかなって思うんですけど、なんかもったいないですよね。では次は主勲章です。まあ主勲章が誰かといえばやっぱりプロレス界のために頑張った高橋ひろむですね。まあ新日本プロレスのグッズ売り上げ王っていうか、まあ数字に貢献してる人でしょうね。でこの年はっていうか今年はもう各団体に参加してジュニアを牽引していきましたね。でヒロムの場合は今現在ちゃんとタイトルをキープしてるっていう、 IWGP ジュニアヘビー級チャンピオンをキープしてるっていうのもなんかちょっとポイント高いような気がしますね。で実際本当各団体を走り回ってるのは新日本プロレスワールドなんか見ると、あの高橋ひろむがジュニアの大会の実現
ドリームマッチの実現に向けていろいろね、本当にリアルで走ったり、あとは言葉で、説得力のある言葉で働きかけたりする姿を見ることができると思いますね。で、そういうのってのはやっぱりなんていうか、これも才能の一つだと思うんですけど、持って生まれたサービス精神っていうのは、それのなせる技だと思うんですよね。だからそれがあるないっていうのはやっぱ天性のものだと思うんで、高橋ひろむっていうのはやっぱりスターになるべく生まれてきた男なんだろうなって思いますね。あとジュニアの世界に目が行きがちなんですけど、ドラディションにもよく参加してて、あのレオナに胸を貸してやったり、あとはあの藤波とかね、もちろんあの藤波と戦うのもそうなんですけど、船木と戦ったりしてねでもキャラを変えずに、なおかつ違和感なく戦えるっていう懐の深さのある選手なんですよね。だからヒロムは素晴らしい選手だと思うし、今年 MVP 取れなかったのはちょっと残念ですけど、まだまだチャンスはあると思いますし、今年取れなかったっていうのが一つ実績になるとは思います。で、殊勲賞の次点は海野翔太ですね。海野も頑張りましたね、今年ね。というわけで次は関東賞です。関東精神を持って頑張ったのは誰かっていうと、やっぱりそれは剣王ですね。まあこれは皆さん納得の選出なんじゃないでしょうか。で、今年の剣王ってのは元旦の GHC 戦、あの清宮との戦いから、その後新日本との対抗戦とか、あとは混合の解散騒動とか、まあいろいろありましたけど、ほとんどメインストーリーで活躍してましたよね。その辺もすごいなと思いますね。タフだなと思いますね。あとはまあ皆さんご存知のように YouTuber としても成功してて、なかなか面白い企画を持ってくるんですね。やっぱ額があるなと思いますね、いろいろ。そしてタイトル戦線の方でも、今年も難攻不落で長期政権を築くんじゃないかと思われていたジェイク・リーから GHC 王座を奪取しましたね。もういい試合で奪取しましたね。だからまあかなり活躍の年だったんじゃないかなと思ってます。で、やっぱり先ほど申し上げたあのヒロムと同様に、まあ、天性のサービス精神が光る選手ですよね。で、優しいっていうね。で、あとはあの頭の切り替えがいいっていうか、だから今後のユニットの変更や、あとは自分のフィニッシャーも今年少し変えてるんですね。あの何度か高山にエンディングとかに行っていたんですけど、シミ技の剣王スペシャルとか、だそういうフィニッシャーを変える柔軟性なんかも、あ、やっぱり柔らか頭な男だなって思ったりもしましたね。で、年明けのビッグマッチで、あの今年に続き2年連続でメインを外された悔しさってのを剣はどう晴らすのかってのも注目してますね。楽しみですね。で、あの YouTube の話を戻るんですけど、剣王チャンネルって剣王自身の品が良くて見ていて楽しいんですね。やっぱ幼い頃からこう剣法の世界にいたから、武道の世界にいたから礼儀の正しさもあるし、あとギリギリで羽目を外さないっていう品の良さが僕は見てて好きですね。ただあの剣王チャンネルのあの人気企画で、あの気づかれるまで帰れませんっていうあの原宿とか横浜とかいろいろな場所で自分が気づかれるまでこう道を練り歩くっていう企画があるんですけど、それを見てると剣王ってこんなに知られてないんだっていう、あの業界外の認知度の低さにほんと唖然としますね。だからこの間もなんか夜のバラエティ番組に登場してたんですけど、やっぱ剣王みたいなこう頭の回転の速い人間がそういうバラエティとかで出て、やっぱなんか爪痕を残してきてほしいなって思ったりもしますね。認知度上がってほしい選手ですね。で、あの関東賞の実点は清宮海斗ですね。まあこれも頑張ったなって感じですよね。
岡田との因縁もそうだし、 G1 出て、で最後はタッグリーグも出たっていう、団体内で頑張るっていう人もいるかもしれませんが、今は清宮自身も隠れなんか国内団体海外修行中みたいな大岩と同じようなことをやってるんだと思います。お次は技能賞ですね。技能賞を獲得したのは、じゃーん、ジェイク・リーっていうね。いやー、なんだこの学校はっていう感じですけど、スラッとしてますよね。で、今年は全日本プロレスからノアへ電撃移籍を果たしたんですね。そしてビッグブーツをフィニッシャーに昇華させて、 GHC 王者としてノアの今年を牽引してきた。いやー、このまま絶対王者でしばらく行くのかなって思うぐらいの強さを見せてましたね。で、なんで技能賞かっていうと、セルフプロデュース力の凄さっていうか、その自分をうまく見せるっていう、そのうまさ、それはもう技能賞に値するんじゃないかっていうので選んでみましたね。で、なんでそんなこと思うのかっていうと、僕はジェイク・リーを去年、2022年の12月に見てるんですね。代々木の第二体育館で行われたドラゴンエキスポに彼は参加してたんですね。で、その時の彼は大きな体を持て余したもったいない選手だったんですね。だから一層新日本にでも来て岡田と戦えばいいねって思うぐらい、なんていうか、まあキャラクターは出来上がってたんですけど、やっぱそれが全然伝わってないっていう、そういう選手でしたね。だから2023年のこの活躍ぶりってのは、去年の12月の段階ではもう1ミリも分かんなかったですね。だから自分の目のなさというよりは、やっぱりこの世界、一寸先はハプニングで本当に分からないんだなって、1年後のことなんて分からないんだなって改めて思わされましたね。それぐらい、その彼のセルフプロデュース力ってのには驚いてますね。ただ残念なの、やっぱケオに負けちゃったっていうところですよね。そしてノアのすごいところっていうか、ジェイク・リーはその後1.2の有明コロシアムのビッグマッチに、俺のカードが決まってないよ、俺はどうなってんだみたいなことを X でつぶやいてたんですけど、決まったカードが2試合目ですからね。この間までメインの GHC 王者が第2試合で戦うっていう、なんかその辺も極端だなってちょっと思ったりもしますね。はい。で、技能賞ですけど、次点はオスプレイですね。これは説明不要ですね。プロレスの技だけで言ったら、当然オスプレイが技能賞取っておかしくなかったと思うんですけど、今年はやっぱジェイク・リーのそのセルフプロデュース術っていうのに、一票僕はあげたくなりました。続いては女子プロレス大賞ですね。今週刊プロレスさんが女子中心って言ってもいいような感じになってますからねって、女子プロレス大賞は不明なんですね。まあ正直今の女子は僕あんま知らないんですよ。だからあんまり偉そうにこんな大賞だって言うほど知らないんで、これは選出を、まあ不明っていうより辞退させていただいたって感じですね。まあ、他のなんかプロレスチャンネルの方とか女子も見てるようなんで、そういう方の意見を聞いてほしいかなと思ってます。だからまあ全日本女子プロレス中継とかずっと見てて、だから昭和期から平成の団体対抗戦、そしてそれがしぼんでいくまでの女子っていうのはずっと見てたんですけど、それ以降はあんま見てないんですね。で、今女子盛り上がってますけど、正直そこまで手を回せないなって、見たらハマるのはしっかり見るようになって、いろいろ分かってきて、そしたら自分がハマるのは分かってるんで、ちょっと避けてますね。そこまでも自分の時間がないよって、今やんなきゃいけないこととか自分がやりたいことって他にあるんで、まあちょっと女子見てないんで選びませんでした。ただスターライトキットは気になりますね。やっぱマスクかぶってるっていうのは、僕マスクハギフェチなんで、破かれたり、こうお面状態になっちゃったりすると、もう男女問わず絵も言われぬこう続々感を感じてしまうっていう変態だろって話なんですけど、
ただ今日なんか X かなんか見てたら、あの今の女子はこう、あのなんだっけ、歯医者髪切りマッチとかよりも歯医者メイク剥ぎマッチの方が精神的にきついんじゃないかみたいなのが書いてて、面白いこと言うなと思ったんですけど、まあそんな感じがしますよね。うん、だからまあ来年も見ないかな。うん、まあそんなつもりでいようと思ってます。そしてお次は新人賞です。まあ生きのいい新人ってのはプロレスの未来ですからね。って今年の新人賞はじゃーん、お岩良平ってね、お前ひいきだろってファンだからひいきしてんだろって言われるかもしれませんが、まあはっきり言って僕はあの清宮&大岩推しですからね。で僕がわざわざこんなもう手間暇かけて苦労していろいろ気遣って作ってるんですから、新人賞をお祝いするなんて当たり前じゃないですかってまあ実はあの実際のプロレス大賞の新人賞って斎藤ブラザーズで、大岩がそれに対して来年頑張りますと思ったら今年でなんかその新人賞の資格を喪失してたんだってこう嘆いてたんで、だったら俺がお前に賞をやるよっていうので、このわざわざこれをやってるわけですまだ 2年ちょいなんですね。あの2021年デビューの25歳なんですけど、2021年の8月かなデビューなんで、まだ2年と何ヶ月なんで、それで3年目だからダメだっていうのはちょっとかわいそうかなっていう気もするんですけど、まあ決まりは決まりですからね。まあプロレス大賞も YouTube の番も決まりは決まりでちょっと穴が開いないものがあったりするんですよね。まあそれはさておき、まあ今年の秋から、まあ、先ほども言ったように清宮の相棒としてノアマットで国内武者修行中の大岩なんですけど、武者修行に出たそばからあのボルチンオレックの負傷欠場で代打として新日本にのマットに登場してタイトルマッチをやったり、まあその時も清宮と2人であの夕方に連絡して試合に出れたっていうその辺のラッキーさもあったし、あと意外なところでは中島のノア離脱ってのも大岩にとって追い風だったんですね。っていうのもノアじゃ あの中島と塩崎のアクシスってのが復活してて、まあノアのタッグ戦線をかき乱すのかと思いきや、その矢先に中島がノアを退団したんで、ノアのなんていうか純正タッグチームの新しい顔として清宮と大岩がそこの欠けたピースにはまってったんですね。でそのまま秋には GSC タッグにも挑戦して敗れはしたものの、なかなかいい試合を見せた。さらには新日本のタッグリーグにも参戦して、だからあの8月までの段階では本当にペーペーだった大岩が、あの先日あのマンデーマジック3なんかではあの清宮とあと全日本の安西と並んでなんか各団体の未来みたいな、そのうちの一人みたいな扱いを得てるってのは本当驚きでしたね。そしてそれは運だけじゃなくて、やっぱそういうチャンスを呼び込んだっていうのはやっぱり真摯に真面目に体作りをしてたっていうのは大きかったと思いますね。だから努力が報われる時が来るんだなってそういうふうに思ったりもしました。で新人賞の時点は安西優馬ですね。まあこれはまあ反対する人いないんじゃないですかね。永田戦なんかね、あの永田戦って今思われてるよりもなんか未来、なんかあの試合は結構大きな試合だったんだって振り返られる時が来るんじゃないかなって思っていたりもします。お次はベストバウトの発表です。ベストバウトはベスト10形式で10位から発表していきます。だから1位がベストバウトですね。まあまあだらだら喋れずに手短にいきますのでよろしくお願いします。第10位はいつしかドームのメインでって、将来的にはドームのメインになりうるカードだっていうことで、第10位は清宮海斗対海野翔太って、2023年7月21日の長岡大会 G1 クライマックスの公式戦ですね。今年は清宮が G1 に参戦して本当面白かったですね。そしてその参戦によってあの現状の新世代と現世代の差っていうものも浮き彫りになった G1 だったと思います。でもちろんこの2人っていうのは将来エースになる2人だと思うんですね。でベビーフェイスのあの遺伝子を持ってる、だから正統派エース対決だったんですね将来の。
ただこの試合に関してはやっぱり清宮のキャリアってものを感じましたね。試合をコントロールしてるのも試合を作ってるのも清宮だったし、やっぱり余裕があったっていう、で海野はなんとかそれについていってるっていう感じの試合に僕は見えましたね。うん、でこの2人ってやっぱルックスもいいし、あと人の心をつかむ何かを持ってるんですよね。あのルックスだけじゃなくて、それは天性の根っからのベビーフェイスと、あとはサービス精神なんだろうし、だからこの2人押してってほしいですね。続いて9位ですね。想像以上の不義理っていうとこの試合ですね。第9位は KO 新崎人生対曽谷学藤浪辰巳っていう12月2日の横浜武道館での試合ですね。でこの試合ってのはまあ指定コンビの対決で、年明けのタイトルマッチへの、まあ、前哨戦ではあったんですけど、まあ、テーマとしてこの指定の絆っていうものがあったんですけれども、曽谷は昔ムガワールドを離脱してるんですね。でそこら辺が不義理って言われて、まあ皆さんもそういうのは知ってると思うんですけれども、まあ藤波なら許してくれるだろうって思うところなんですけれども、この不義理っていうのがなかなかすごかったんですね。で今年ってあのドクトル・ワグナー・ジュニアとサイコ・クラウンの、まあ予想以上の想像以上の因縁が話題になったっていうか、あのサイコ・クラウンがワグナー時代のお父さんのマスクを剥いじゃったっていうマスク剥ぎマッチでっていうのが話題になったんですけど、まあそやの藤波への不義理っていうのも実は皆さんが思ってるよりも結構えぐい感じだったんですね。まあ西村がこう無が離脱して名前まで商標登録して未だに藤波と絶縁状態だっていうのは分かると思うんですけれども、西村が無我を辞めた時にそやはまだ残ってたんです。でみんなでまあ西村があんなひどい辞め方したけどそやもいるし一丸となって頑張っていこうっていうのでリング上でこうみんなで団結したんですけど、その翌日かなんかにそやが西村についていっちゃったっていう、何だったの昨日はみたいなことがあったんですね。だからこそのそやのあの感じだったんですね。試合後なんかもう見てられないよってこんなわざとらしいのって思った人もいるかもしれないですけど、真実の感情っていうのは深くあったと思いますね。で試合自体は藤波が本当近年まれに見る好ファイトを見せた、でそしてそのファイトを引き出した導いた試合をリードしたのはそやだったと思いますね。だからなんかそういう表向き通りのバックボーンなんですけど、実際にはより深くまあ傷ついてるものもあるっていう、その上でこういう試合を見ることができたっていうのはとても嬉しいことでした。ですのでこの試合はベストワードの10位以内に入れましたね。うん、僕藤波ファンですけど、そういうの関係なくこの試合のテーマとか内容とかって良かったと思います。続いて8位は武藤の後継者争いっていうとあの2人ですね。第8位は真田対清宮海人っていう、これは7月25日の後楽園ホール大会で G1 クライマックスの A ブロック公式戦ですね。まあ試合はもうこれ単純にいい試合でしたね。しかもあの決着がついたのも良かったですね。もう残り時間1分になって、あこれ引き分けだなって思った時に残り2秒でのスリリングの決着にもうハラハラドキドキっていう、まあいいフィニッシュでしたね。で戦前にあの清宮が A ブロックで興味あるのは真田だけって言って、あの令和30史を思いっきり無視してたんですけれどもやっぱりその令和30史とこの夏の時点では清宮の方がちょっと試合実際に試合見て1枚上だなって思いましたね。でその上でじゃあ真田とはどうなんだっていう時に、これもまた真田の方が清宮よりも1枚上だなっていう試合だったと思います。でそのイメージ通りに決着がついた試合っていう感じでしたね。で真田は戦前に興味ないって言ったんですけど、そんなわけないと思うんですね。やっぱりなんか武藤が俺の技全部あげるとかこう無邪気にあの清宮に言ってたのを真田は内心なんかどう思ってたのかなって考えたりもするんですよ。で実際フィニッシュのシャイニングウィザードってすごい美しくて、なんかいまいち失敗の多い失敗が多かったり、改良型もどうなのっていう清宮のシャイニングウィザードより上手だったあたりに、なんか意地じゃないけど
そういうものを感じましたね。うん、また見たい試合だと思いますね。だから真田が 1.4 ドームで内藤相手に防衛を果たすのかどうかわからないですけど、いつしかタイトルマッチでこの2人の試合を見てみたいなと思っています。お次は第7位ですね。地獄からの生還者って、地獄ってなんだって、それはノーコメントなんですけど7位は中島克彦対宮原健人ですね。まあ某地獄の出身の2人ですね。これは7月15日の後楽園ホール大会で、まあノアの大会でした。ノアの後楽園大会で、この興行がもうほんとすごかったんですね。もう第1試合から最後まで後楽園ホールが沸きっぱなしっていう、まあ、どっかん火がついたらもう止まんないっていう、あのなんて言うんだろう、あのパチンコで、僕もパチンコってあんまやったことないですけど入店したら即フィーバーがかかって、そのままなんかあの最後までをかかりっぱなしで終わっちゃったみたいな、そういう感じの超盛り上がりの興行でしたね。で、実際にその興行を盛り上げる要素としては事前のその盛り上げもうまかったんですね。そもそも中島って最初宮原のことをそんなには意識してなかったと思うんですけれども、そこをなんかうまくね、剣王とかも協力したんだろうけど、こう盛り上げて決戦的なムードを作ってきましたね。で、実際の試合内容もすごくハードだったんですね。同じ日に新日本プロレスが G1 の開幕戦やったんですけど、それの海野対あのなんだっけ成田の試合なんかいまいち迫力に欠けてたんですけど、こっちの試合は本当大迫力で、その辺のなんか差をちょっと感じてしまいましたね。うん、で、僕はあのこれ宮原勝つと思ってたんですよ。だから中島が勝ったのはすごい意外だったんですけど、まあ今の状況を考えるとなるほどなって思うところもあるんですね。だから大晦日の対決、今回このベストバウトに入りきらなかったんですけど、日程的に最後に12月31日に大まくりのベストバウトが来るのか期待したいと思ってます。続いて6位です。6位は名勝負製造機って言ったらあの人ですね。第6位はウィル・オスプレイ対辻陽太。これは9月に神戸で行われた US か UK かどっちかはもう分かんないですけど、 US-UK ヘビー級選手権試合ですね。で、まあ辻陽太は今年の顔でもありますよね。まあ今年ブレイクしたこの辻陽太にもう達人オスプレイがなんか名勝負をプレゼントしたっていうか、そういう感じの試合に思いましたね。いや、ほんとこれいい試合なんで、まあ某あのポンコツリニューアルの新日本プロレスワールドで見ていただきたいと思ってます。うん、やっぱあの海野とオスプレイの試合もあったんですけど、それよりもこの辻の試合の方が僕は面白く感じて、それ何なんだろうっていうと、やっぱ辻のヒールキャラが立ってたからだなって思いますね。オスプレイはなんだかんだ言ってベイビーフェイスの匂いがありますからね。いやー、でもこれ本当面白い試合でしたよ。うん、で、あのオスプレイはいろいろと噂されてたのが現実となって、新日本プロレスからちょっと足が遠のいてしまうようですけれども、やっぱいつの日か、まだ若いですかねオスプレイ新日本プロレスでまたじっくりやるときに、この辻とか海野とか、まあ他団体ですけど清宮とか、あの世代がまあ同世代ですね、さらに盛り上がるんじゃないかってちょっと夢見たりもしています。ただね、うん、でもどうなのかなって、新日本プロレスでマットがそのなんて言うんだろうな、実家みたいになっていけるのかっていう、まあ、実家が裕福じゃないとダメだっていうか、今ね賃金格差がすごいんで、日米のびっくりするぐらいすごいですよね、賃金格差も物価も。だからやっぱり新日本プロレスのレスラーズも新日本プロレスじゃなくてメジャーを目指してしまうんじゃないかって、一時のあの野球のような状態になってしまうんじゃないかってちょっと心配してますし、辻なんかね特にね狙われたらどうしようって思ったりもしています。で、続いて第5位です。日英天才対決って言ったらこの2人しかいないですね。第5位は丸藤直道対ウィル・オスプレイですね。9月27日のノアの後楽園ホール大会で、これは丸藤の25周年記念試合になってます。まあなんていうか、あの清宮を貸したんだから
オスプレイ貸してくれっていうバーターだったんですけど、素晴らしいカードですよね。でそもそもあのオスプレイが憧れたのが丸藤ですね。だからもうイギリスの本当プロレスオタクっていう感じのオスプレイがノアに惹かれで、ノアマット登場に際して最大限のリスペクトって、コスチュームもね、リングシューズもノア仕様にして上がってやってきたっていう試合でしたね。で丸藤もやっぱ、あーでもまあもうちょっとね早く実現すれば、でももうちょっと早く実現するとオスプレイがジュニアとかになっちゃうんで、いろいろ問題があるんですけど、うん、でもまあ最大公約数って言ったらなんか変な話ですけど、まあそういう感じでいい巡り合わせだったんじゃないかなって思ってます。で解説は武藤だったんですけど、あの天才武藤がもう目を丸くしてってもともとまん丸い目を丸くして、まあすごいって、まあとんでもない試合だって言ってましたね。うん、だからコークスクリュー式ムーンサルトアタックとか、オスプレイのあの丸藤がロープに持てられてるところにこうシューティングスタープレスかけたり、で丸藤は丸藤でね、知らぬい回がまたねド派手に決まって、あれ本当面白い技ですね。知らぬい、あの昨年のドラディションかで知らぬい見るとなんか得した気持ちになるっていう技ですよね。うん、でまあ結末も良かったんじゃないかなって思います。でノアの武田取締役がこの前、今後5年間ぐらいかけて丸藤の引退ロードを作ってあげたいっていう話をしてたんですけど、僕はそれちょっとどうかなってちょっと思いましたね、正直。5年はちょっと長いし、もう丸藤のスタイルを丸藤が貫けるのにはちょっと厳しくなってるかなって気がします。でもこの試合は本当にいい試合でしたね。だからまあ押したいと思います。で続いて4位です。JK も認めた熱湯って、プロレス今 JK 見んのかって話ですけど、じゃーん。第4位は内藤哲也対ウィル・オスプレイって、また出ましたオスプレイ、ほんと名勝負制度時ですね。これは8月11 12日の新日本プレス両国国技館大会 G1 クライマックスの準決勝ですね。まあ、そこで実現した名勝負確定カードですね。まあこの2人が戦うって言ったら名勝負にならないわけがないっていうカードなんですけど、まあそうであるがゆえになかなかハードルが高い試合でもありますね。でもこの2人はそれを超えていくっていうのはやっぱすごいなって思いましたね。で僕これ実家に帰省中に見たんですね。で iPhone をコードでテレビにつないで大画面で見たんですけど、あ、それ今できないんですよ、あのクソリニューアルのせいで。で、あのでテレビを独占してたんで、実家のテレビを しょうがなくあの一緒に帰省してた娘が見てたんですね。で僕の釣り合いとか上の子っていうのは全く興味を示さなかったんですけど、下の子の JK が興味を示してずっと見てたんですね。で誰に心を奪われたかっていうと内藤なんですね。でこの試合終わったら決勝戦も見たいって言って、であの岡田和彦との内藤の決勝戦を見て面白かったって言うから、あ、そうって、じゃ あのこの試合でこの人勝ったからこの年明けの大きな大会でタイトルに挑戦するんだけど、それ見に行くかって言ったら、まあ、行きたいって言って、なんと 1.4 東京ドーム大会を僕は娘と見に行くことになったっていう、まあだから何なんだって言われたらそんなすいませんって言いたくなるんですけど、まあそれぐらいですね。内藤の人気ってそれで分かりましたね。うん、まあ内藤って僕らあの昔あの大嫌いだったんですよ、あの某あの男のロマンブログの人たちとこう、あいつ本当は武藤の真似していけすかないやつだねとか言って、本当はあいつ気持ち悪いねとかまあそこらぐらいまで言ってたんですよ。で内藤もそれは分かってると思うんですけど、それがねもう本当手のひら返しあっせんだよって感じで、すごいレスラーにねなりましたね。だ長州に通ずるあのものを感じますね。くすぶっていたところから一年発起ですよね、メキシコ絡みでね、しかもね、うん、だから今度の 1.4 楽しみにしてます。まあ試合内容についてはもうご覧になれば究極の名勝負だと思うんで、某配信サイトから皆さんご覧になってくださいね。では続いて3位です。引退試合とカーテンコールって言ったらもうこの試合ですね。第3位は
武藤敬司対内藤哲也でまた内藤が出てきましたね。で合わせてカーテンコールの武藤対長野ですね。これは2月21日東京ドームの武藤敬司引退試合で行われた試合ですね。いやまあもう完全に武藤の混用ですからね。だからもう武藤色のドームにおいて武藤による武藤のための武藤世代の引退試合っていう感じでしたね。僕これねちょっと病院のまあいろいろあって行けなかったんですね。だちょっと残念ではあったんですけど、でもまあ非常に素晴らしい試合だったと思います。だ内藤にとって難しい試合だったと思うんですけれども、僕はこれ内藤じゃなきゃできない役割を内藤はちゃんと果たしてたと思いますね。これ棚橋とかだと難しかったと思うんですね。じゃあ内藤さんお帰りくださいっていう感じからの長野の流れっていうのは内藤のキャラクターだったからこそ成立したことだと思うんですよ。で観客動員においてもやっぱ内藤が相手だったからこそあれだけ格好つく観客動員になったと思いますし、だから武藤職に染められましたけれども、僕は内藤哲也のことすごい評価したなと思いましたね。でやっぱりね武藤対長野のウェットの感じっていうのはあれはプロレスでなければやっぱありえないことだったと思うし、あれはまさにプロレスのプロレスたるプロレスの素晴らしいところだと思いましたね。でこれ1位でもいいんじゃないかって思ったんですけど、これを自分としては上回る2試合があったんですね。というわけで2位です。世界最高峰ってそれは第2位ウィル・オスプレイ対ケニー・オメガって、また出てよオスプレイですけど、この試合は2位に持ってきたかったんですね。プロレスファンとしてっていうか今のプロレスのファンとしてこの試合は2位に持ってきたかったっていう気持ちがあります。これは 1.4 の東京ドームで行われた IWGP US ヘビー級選手権で、まあ世界最高峰の2人によるプロレスのなんかある意味一つの到達点って言える試合だったと思いますね。この試合は本当素晴らしかったですね。僕結構ケニーオメガが久々登場でどうなることかと思ってたんですね。だから一時のクリス・ジェルコみたいにボテボテになっちゃってなったりしないだろうなと思ったら、もうグッドコンディションもいいとこで、なおかつ以前よりもよりできてるんじゃないかっていうぐらいのすごい試合でしたね。そして2人ともいけるとこまで行ったっていうか、ある意味命を削る試合だったんじゃないかなって思っています。でこの試合を僕は今のプロレスには戦いがないとか見もしないで言ってる人にぜひ見てほしいんですね。で見たらどうなるかっていうのはその人個人の感想なんで分かんないんですけど、とにかくこの試合を見てから今のプロレスに対する感想っていうのを言ってほしいかなと思ってます。いい面もあるんですし悪い面もあると思うんですよ、人それぞれの見方において。でもここまでやってここまでプロレスってものが進化して、で今それをその進化したプロレスを応援してる人もたくさんいるってことを理解してほしいなと思います。そういうなんていうか古い世代の疑念に応えるだけの試合を行ってくれたっていうんで僕は2位にしました。というわけで1位奇跡の名勝負ってもう発表しなくても分かるような1位ですけど、1位はグレートムタ対中村慎介っていう、これは今年の元旦に日本武道館で行われた有名な対決ですね。で本当にこの試合って様々な幸運とあとは運命っていうかね必然かな、それが重なって実現した、まあ、奇跡のマッチメイクっていう感じの試合でしたね。だから今後どれだけ時を経てもプロレス史的に残る試合だと思うんですよ。だから必ず後世に残り続けるであろう試合だと思うし、それに見合うだけの内容だったとも思います。まあ、僕これアベマで見てたんですけど、試合の途中でチャンネルが切り替わったんですね。でそれ対応するのはすごい大変で、危うくフィニッシュシーンずれるところで、フィニッシュシーンだからリアルタイムで見れなかった人も多かったんで、ああいうのはちょっとやめてほしいなって思いましたって、それは余計な感想ですけど、でこの試合を僕の中ですごく思い入れ深くさせてるのは、僕去年の暮れに猪木と中村っていうトータルで何時間だろう、まあそういう新日本プロレスの冬の時代を徹底的に考察した動画を作ったんですね。
で、その軸となるのは親であるアントニオ猪木と新日本プロレス闘魂の申し子である中村慎介のが親子と捉えてやった動画なんですけれども、最後にその動画の最後に年明けに行われるグレートムタ戦っていうのは中村が求めて幻に終わった猪木との戦いの 何かしらの答えを見せてくれるんじゃないか。で、今の武藤のその体の状態で、まあ、いい試合をするのはすごい厳しいと思うんだけれども、何か見せてくれることを期待したいって言ったんですね。そういう思いがあってこの試合を見てたんで、もう非常に感動しましたね。で、フィニッシュとか笑ってしまいましたね。もう素晴らしいと思って、なんかある一定以上のものを見てしまうと人間ってこう感動とか通り越して笑っちゃうんだなってちょっと思ったりもしました。中村はやっぱりねすごいなって思いました。中村と武藤って僕好きなレスラーベスト4に入るんですね。順番はあれですけどだからその2人がこういう試合を見せてくれたっていうのはいいなって思いました。そしてそれはアントニオ猪木っていうねレスラーに対するすごいなんか追悼というか中村慎介の答え一つの答えだったんじゃないかなと思ったりもしました。というわけで今年のベストバウトはグレートムタ対中村慎介で決定です。まあ多分文句ないんじゃないかなと思います。というわけで今年の懐かしラボプロレス大賞はいかがだったでしょうか。まあねMVP とベストバウトがトースポ主催のプロレス大賞と被っちゃうっていうのはひねくれ者の僕としてはちょっと納得しかねるところもあるんですけれども、まあ忖度抜きでやってそういう結果になったんだからまあしょうがないですよね。まあそれでは思うんですけど、今回こうやって選んでみて思ったのは今年のプロレスマット界の充実ぶりですね。すごく充実してたと思います。で、充実していた選手っていうのはやっぱ高橋宏夢とかあと清宮とかあとジェイク・リーとかあと剣王とかね、あと安西もそうだし海野って、まあ、止まんなくなっちゃうぐらいいるんですね。もう辻もそうだし真田もそうだしって、ただまあ突出したものが出てこなかった。なんていうんだ、だからこそ今のトップの岡田とか内藤が逆に安泰だったというか、まあちょっと違うよなっていう差も感じられた1年でしたね。まあそんなことを言ってるとちょっと長くなっちゃうんで、もう一つ要点を絞って言うと、今年のベストオブスーパージュニアと G1 の違いっていうのがあって、ベストオブスーパージュニアが過酷日程で選手からも大変だ辛いっていう声が上がってた挙句、最後石森がちょっと軽いとは言い難い怪我をしてしまったっていうことがあった時に、それに対して今年の猛火の中で行われた G1 クライマックスっていうのは2班体制でかなりゆとりがあったんですね。でもそのことでやっぱ批判されたり、選手が目当ての選手は1枚のチケットで見れないっていう声が上がったりしたんですけれども、まあそんなことは承知の上で新日本プロレスっていうのは結構、まあタックリングもそうだったんですけど、その選手のその日程的なものの調整っていうのを考えてやったんだなと思います。それがいい悪いはまた別だと思うんですけど、まあそういうことを考えてやってるのはいいことだなと思いました。で、これから年末年明けとビッグマッチが続きますけど、そこでどんなものを見せてくれるか。去年はやっぱ猪木のやっぱり亡くなったことと武藤の引退っていう、ある意味それが特殊になったと思うんで、それがない今年どうなっていくのか期待したいなと思ってます。それでは今年の懐かしラボプレス最中はこれで終わりにします。それではまた。